여기 유명 클랜의 면접을 보러 가는 트레저 헌터 크라이가 있습니다. 트레저 헌터는 세계 각지의 유적 보물전을 돌며 숨겨진 보고를 얻곤 하는 직업이었죠. ファントムと呼ばれる怪物と戦い、富と名誉が得られる職業だ。 하지만 보물전의 난이도가 올라갈수록 혼자서는 쉽지 않은 법. より高みを目指すなら、いいパーティーに入り、仲間と共に強くなることが重要だ。ハンターをソロで続けるには限界がある。あなたもパーティー志望？急にごめんね。私はルーダ・ルンベック。私ずっとソロでやってたんだけど、白老の巣っていう宝物殿に手こずっちゃってて。笑わせるなよ。ここはその程度の素人ハンターが来ていいところじゃねえんだよ。怪我しないうちにとっとと家に帰りやがれ。何よ、やろうっていうの？ 그렇게 기싸움이 진짜 싸움으로 번지기 직전 そこまでにしろ。ハンターが街中で罵倒するな。 다행히 크라이는 큰 소란 없이 면접장으로 들어가게 되죠. あの派手なのはどこのパーティー？あれは精霊の巫女、アークブレイブ。精鋭中の精鋭だよ。彼らがこういう場でメンバーを取ったことは一度もない。あの一番奥の机は？誰もいないけど。このグレッグ様が教えてやるよ。あそこはこのクランフ人のァー話はストステッ聞かないプを作ったパーティー、ストグリのテーブルだ。それは数年前、このテートにやってきた若手パーティーの略称だ。 사실 스트그리는 크라이의 전 동료들 파티였습니다. 바로 忘れ 그때 ただったようだがな。ストグリはどこにいる？せっかくテート最強のパーティーとやらを仲間にしてやろうと思ったのにな。身の程知らず。なんだてめえ。ストレンジグリーフにふさわしいのはこの私。おお、やれやれ。 갑자기 벌어진 싸움판. 外に出よう。巻き込まれたら 어쩐 일인지 크라이는 불편한 기색으로 도망치려 합니다. いいな野郎ども。レディー。 이때 크라이를 눈치챈 소년. 何してるんですか、マスター？やあクライ、遅かったね。ストグリの 크라이는 그냥 헌터가 아닌 스트그리의 리더였던 것이죠. それは数 몇 年 년 前 전 にさ 혼자만 평범한 능력을 가졌던 크라이. 怪物じみた素質を持つ他の5人に比べて僕は圧倒的に凡人だった。僕は自分で決断しなければならなかった。 계속 함께하다간 짐이 될 것이 뻔했기에 크라이는 파티에서 나오려 하는데요. 그런데 남의 말을 듣지 않는 파티원들은 크라이의 말을 무시합니다. うちってリーダーいないだろ。だからお前やれよ、リーダー。 결국 크라이는 파티를 나가려다 오히려 리더 자리를 떠맡게 된 것이었죠. 다시 현재 クライがファーストステップのグランマスターだなんて。で、どうなんだい？もし僕が候補がいるって言えば君のところで取ってくれる？いいよ。誰でもいいの？君の推薦なら。 갑자기 헌터들에게 다가온 저로의 찬스. 僕には人を見る目がない。誰を選んでも結局は運だ。この宝具を勝ち取った者をアークブレイブに推薦しよう。 때 아닌 선언으로 전쟁터를 만든 크라이는 혼자 쏙 빠져나갑니다. 다음날 크라이의 저택. 어제의 멤버 모집 사건으로 제도는 크게 들썩였는데요. 一般人の被害は？幸いなことに出ていません。 그리고 소동을 일으킨 크라이는 탐험가협회에 불려가게 되죠. 仕方ない。行ってくる。 잠시 후 탐험가협회에 도착한 크라이. 一般人に被害ないようにしてたし、だって建物壊しただけでしょ。いいじゃん、人間壊すよりいいじゃん。クライ君落ち着いて。 열심히 빌어본 크라이지만 결국 벌로 모두가 피하는 퀘스트를 수행하게 됩니다. 選べ。はいはい。あった、レベル3。この骨拾いで。遭難者救助よ、クライ君。はあ、あいつはあのくらいでちょうどいい。なんだかんだ一番ヤバそうなのを選んでいきやがった。 하지만 이를 까맣게 모르는 크라이는 제자 티노에게 일을 맡기려 하는데요. あんたが千変万化なのですか？千変万化。千変万化とはストグリのリーダーである僕に与えられた2つ名だ。で、ざっと概要は聞いてると思うけど、3人でティノの仕事を手伝ってもらえないかな。お前があのテート最強の千変万化だなんてふざけるな。お前の言うことなんか聞けるか。何がレベル8で。俺は認めねえぞ。ギルベルト少年はいいや。じゃあルーダはどう？願ってもない話だけど。グレッグ様は手伝ってくれるよね。
그렇게 티노와 함께할 파티원을 만들어주는 크라이. 手伝ってやんねえぞ。残念だけどしょうがない。勝負だ。俺は自分より弱い者に従うつもりはない。お任せください。天柱を下します。 티노와 길베르트는 술집에서 못했던 싸움을 시작합니다. 素手の女相手に武器なんかいらねソードマンがソード捨てるなんて。え。まだもう終わってね分かってると思うけど手加減した。 그러나 제대로 덤비지도 못하고 쓰러지는 길베르트. これが足跡の実力か。え。俺は君さ、仲間と実力差がありすぎてパーティーやめてきたんでしょ。なぜそれを。僕にも覚えがあるからさ。ストレンジグリーフといえばデートでも有数のつわもの揃い。そんな奴らにこいつは慈悲を与えてきたというのか。 그렇게 쌓여만 가는 길베르트의 착각. 単純だがいい剣だ。大事にするといい。俺でもまだこんな炎は。 게다가 보구를 다루는 것만은 타고난 크라이에게 모두는 완전히 속고맙니다. ありえないんだ。これから探索。 얼마 뒤 클레넌들에게서 이상한 소식을 듣게 된 크라이. そういえばマスター聞いたか。北の街道ではぐれのファントムが出て護衛付きのキャラバンが全滅したらしい。 바로 티노 일행을 보낸 흰늑대 동지 보물전 근처에서 사건이 터진 것이었는데요. しかも白狼の巣といえば最近ファントムが強くなってるって報告もある。あのロドルフ・ダブーのパーティーが行方不明になったって話ですし。レベル5のレベル 5？ 기껏해야 레벨 4 언저리의 티노 일행이 가기엔 부적절해진 상태였죠. まだ宝物殿に 한편 보물전의 기운이 이상하다는 것을 감지한 티노 일행. マスターはこの状況全てを把握してる。マスターは帝都中のハンターと宝物殿の情報を全て網羅している。マスターが降ってきた以上簡単な依頼ではない。じゃあクライは白狼の巣に何か起こっているのを分かっていて私たちを。 그런데 일행은 지독한 착각을 하고 있었죠. 全てはマスターの計算。どうにもならない依頼を適当に振ったりはしない。完全に適当に振っちゃったからそう簡単に 결국 걱정하던 크라이는 티노 일행을 도우러 가기로 합니다. 早く行こう。 잠시 후 이상한 기운이 맞았던 듯 팬텀은 업그레이드된 모습이었죠. 出てくるのはただの狼のはずだろ。 그럼에도 일행은 팬텀을 처치합니다. だけなんて家庭野郎だ。レベル3の宝物殿に出るような相手じゃないわ。おい、弓や銃を持ってるやつもいるぞ。まずは身軽な私とルーダで相手を引きつける。二人は後ろから後衛組を強襲して。来たな。蹴散らしてやる。だけど唯一点がある。それはチームワーク。だけ本当に割の合わねえ依頼だぜ。 급조된 파티치곤 손발이 척척 맞는 일행. 相手には協力するという概念がないのだから正直このメンバーは悪くない。なめんな。 자존심 센 길베르트마저도 파티의 합에 감동해버립니다. 仲間と共に戦える。こんなにいいものだったなんて。 그렇게 일행은 희망을 품고 차근차근 보물전을 나아가죠. 何かいる。十中八九ボス。逃げた方がいいんじゃねえか。安全な依頼で人は成長しない。さっさとボスを倒す。 하지만 보스는 생각보다 너무 강해 보였는데. 一撃止めて。なんとかする。わかった。このボスも兜をかぶっていない。ということは弱点はただ一つ。一丁やるか。마침내 신들린 팀워크로 보스까지 쓰러뜨리는 일행. ディノ、足大丈夫？ 그런데 보스는 한 마리가 아니었습니다. ここまでか。 절망적인 상황에 때마침 등장한 크라이. マスター。え？何？このでかいの。 그러나 온몸에 보구를 두른 크라이에게 공격 따윈 소용없었습니다.
でこんなヤバそうなのだらけなの？レベル3の宝物殿だよね。なんだと？ショットリングってあんまり威力ないからね。あれだけの攻撃が当たったのに。で改めてだけどセーフリング17個持ってきてよかった。 하지만 모든 팬텀을 쓰러뜨리기엔 역부족인 상황. かくなる上はこいつを。ティノ走れ。 크라이는 이 틈을 타 도망치기로 하죠. おい、そんなスピードじゃ追いつかれんぞ。ティノは怪我してるのよ。クライがしんがりで速度合わせてくれてるのわかんない？僕は全速力ですけど。 그렇게 겨우 몸을 피한 일행. 하지만 더 큰 난관이 기다리고 있었는데요. 歩いても歩いても同じ景色で今どこにいるのかわからない。本当どうすりゃいいんだ。てかなんで僕が先頭なんだよ。ああ、これどこに向かってるんだ？出口か。向かってるのはもちろん出口だよ。道が合ってるのかはわからないけど。最初から出口には向かってない。何？帰るならボス部屋まで戻る必要がある。そうだったのか。 머릿속이 복잡해진 크라이와는 다르게 뭔가 생각이 있겠거니 하는 일행들. 그런데 그때 バカな。一体どうやって？あれは大丈夫か？ 그들이 본 것은 바로 실종됐던 파티원들이었죠. 助けてくれて礼を言う。行方不明者がレベル5のあんたらだと聞いたときは何かの間違いかと思ったけどよ。俺たちも予想外だった。俺たちがやられたのはたった一体。顔全体を骨で覆った小さなファントム。 사실 이곳의 진짜 보스는 5레벨 파티가 상대하기엔 너무나 강했는데요. 格が違った。どうするのクライ？早く脱出するしかないだろうね。救助した人たちがいること忘れちゃダメだよ。何より僕がついていけないからね。 그렇게 일행은 최대한 빨리 탈출하기로 합니다. 잠시 후 별일 없이 출구 근처에 도착한 일행. 바로 그때 本当に今日は役日だな。何かとんでもないものが来ています。間違いないやつだ。来る。 긴장되는 순간 티노는 더 큰 기운을 느끼는데요. 진짜 보스의 뒤로 나타난 의문이어서 なんでこんなところに？ 그녀는 바로 스트그리의 이런 리지였죠. なんだ。何があった。いつの間に。 이때 오랜만에 인사를 나누는 두 사람의 뒤로 팬텀이 움직입니다. 그리고 리지는 인사를 방해한 팬텀을 살려두지 않죠. 그렇게 리지 덕분에 일행은 무사히 보물전을 탈출합니다. リーズ。 그날 밤 近辺の地脈に変化なしか。一体何が原因だ。人為的なものか。暗いと話すしかないか。 협회장은 보물전 변이 사건의 열쇠가 크라이라고 확신하고 있었습니다. 何か知ってるぞ。 한편 어딘가 수상한 무리가 있습니다. よもや高レベルのハンターが関わってくるとは。探索者協会がここを見つけるのも時間の問題か。千変万化、聞きしに勝る油断ならぬ男ということか。ですが奴らは少なくとも原因がわかるまでここから離れるとも考えられず。我が理論が証明されればいずれ自在に宝物殿を生成することすらできるはず。 그들은 몰래 보물전을 연구해 큰일을 터뜨릴 계획이었죠. 다음날 크라이에게 흰늑대 둥지 변이 사건에 대해 물어보러 찾아온 협회장. いたか、クライ。リーズ。もう帰ってきたのか。今日クライちゃん忙しいんだけど、雑魚の尻拭いなんざしてる暇ねえんだよ。誰に向かって口を聞いている。 다짜고짜 싸우기 시작하는 헌터 둘을 뒤로하고 대화를 시작하는 두 사람. クライ君、白狼の巣に行ったのよね。何か気づいたことがあったら教えてほしいの。特にないかな。
하지만 모두의 기대와는 다르게 평범한 크라이는 아는 것이 없었는데요. 何もできない僕が悪いんだよ。ガクちゃん腕落ちたんじゃない？はいそこまで。ほらガクさんも落ち着いて。 결국 협회장은 싸우기만 하고 아무 소득 없이 돌아가죠. 며칠 뒤 一体どうなってやる。あいつには聞きたいことが山ほどあるってのに。そう言われましても 변이된 보물전을 수상했던 협회장은 다른 파티를 파견합니다. 같은 시간 빈민가를 돌아다니던 크라이와 리지. こんなところに何か用なの？この辺で行方不明者が相次いでいるらしい。クライちゃん？ 그런데 이런 둘의 모습을 지켜보는 사람이 있었는데요. あいつらなぜここに。ただいま戻りました。帰ってきたのかソフィア。恐るべし千変版か。 사실 빈민가의 가게로 위장하고 있던 연구단체 아카샤의 탑. いともたやすく探り当てるとは。いたずらに恐れることはない。お前はどう思う？戦いましょう。アカシャの塔は真理の探求者。引く必要など一切ない。全滅させれば情報がこれ以上広まることもありません。 이들은 우연히 지나갔던 크라이를 오해하고 맙니다. 千変万化に感づかれた以上無傷で切り抜けられる手など存在しない。うちも小田順にするのみ。よかろう。存分にやるがいい。 그렇게 연구원 소피아와 무리들은 헌터들과 싸울 준비를 시작하죠. 한편 크라이의 저택. 環境から依頼された白老の巣の調査協力の件、異物調査の専門家も派遣して徹底的に調べると。 결국 협회는 흰늑대 동지의 대규모 조사 인원까지 보내기로 하죠. 다음 날 馬車があんなに？何があったの？環境と共同で白老の巣に乗り込むんだ。あの時より白老の巣のレベルが上がっている。 생각보다 많이 모인 사람들의 크라이는 인원을 줄이고자 하는데요. うちのメンバーって精鋭ばっかだし、この半分くらいでも余裕でしょ。 하지만 흰늑대 동지의 팬텀이 강하다는 소문이 퍼져 있어 사람들은 크게 술렁입니다. レベル3の宝物殿で何が起こるの？まあいっか。いいのか。やっぱりここにいる全員で行ってもらおう。ではクライさん、現地で指揮を取っていただけますか？行くわけないでしょ。バカなの？はいいこと思いついた。じゃあ僕も行こうかな。後で合流するよ。 그러나 절대 나설 생각이 없는 크라이를 모르는 헌터들은 그냥 출발하죠. 그리고 이 소식을 접한 아카샤들. 我々マギ相手に正面からとは。奴らが真理の探求を邪魔するというのなら叩き潰すのみ。いささか厄介かと。問題ありません。現在テートにいるのはたった2人。大半が不在だと。よかろう。ソフィアの指揮下に入れ。 헌터들이 싸우러 온다고 착각한 아카샤들은 준비를 시작합니다. 과연 보물전을 둘러싼 두 무리는 어떻게 될까요? 지금까지 비탄 애망령은 은퇴하고 싶다 6화까지의 내용이었습니다.